おはようございます。ビーガンの製品を使ったお化粧の動画です。環境とか動物のことを考えるんだったら、そもそもお化粧とかしない方がいいんじゃないって思われる方もおられるかもしれないんですけど、私はお化粧するの大好きなので、少しでも環境とか動物とか優しいものが使えたらなって思っています。大した技術とかは持ってないんですけど、何か参考になることができればいいなって、できれば嬉しいなって思っています。今これ顔洗ってきて、顔洗ってきたとこです。ひどいですね顔洗って歯磨きしてきました。これ昨日新品下ろしたところです。これずっと好きで、これずっと使ってて、ラッシュのライトタッチフェイシャルオイルってやつです。いつものペンシルを使って眉毛描きます。これが554番ライトグレーです。眉毛描きます。上げた時のこのなんか、ここをこうやって描いてます。ザオのマスカラを眉毛に塗ります。歯並びが悪いの見るの嫌いな人ごめんなさい。歯並び悪いので、不快だったらすぐ消してください。で、眉毛できたので次はこれを使います。ザラのメタルホイールルースピグメントアイシャドウはピグメント MF644アイシャドウです。でこれがキラキラの粉キラキラの粉がね、この辺にベアーって塗ります。こう、ザオのレクタングルアイシャドウウルトラシャイニーを使います。色はこれは281です。これなんですけど、こういう風になんか竹のケースを買って入れれるようになってるんですけど、まだそんなに色をたくさん持ってないので、とりあえずこのまんま使ってます。でも本当はケース買った方がいいと思うので、塗ります。綿棒はこのラストスワブっていうのを使ってます。何回でも洗って使える綿棒です。ザオのこのプラム556プラム使います。ここアミューズってとこのマスカラです。でこれ本当に落ちなくて、私が使ってる化粧落としだったら落ちなくって、で
タオルを熱湯でぬくめて目の上に置いて、でふやかしてこうやって撮ってます。次はザオの561番のレッドオークルです。これをプラムをちょっと塗ります。次はラッシュの口紅です。このケースと中身が別売りになってて、使い終わったらまた入れ替えれます。これはアンタナナリボリップスティックっていう製品です。お化粧できました。とファンデーションはいつも塗らないです。あんまりもう肌汚いけど、あんまり綺麗じゃないけど、あんまり気にしないようにしてます。髪は椿オイル塗ったり、このラッシュのクリーム塗ってます。あれ、アホ毛がすごいんですよ。最後まで見てくださってありがとうございました。もしいいなって思ってもらえたら、いいねとか、チャンネル登録とかしてもらえたら嬉しいです。ではまた。ありがとうございました。こんな感じです。こんな感じ。いい感じですか？お腹鳴った。いい感じですかね。